町田リバプール狙われてる、ね、昨日の試合でその評価高くてね。でも左利きのセンターバックね、セタガイ選手で欲しいだろうかな。あれがフォーバックになった時に、町田もそんな言うほど若くはないでしょ。だってクアンセよりいいプレイできるっていう風にね。っていうか獲得するとしたら第4センターバックじゃなきゃね、トップチームでジョーゴメスとかよりも上になんなきゃいけないわけだから、序列だってファンダイク、マティップ、コナテ、町田になんなきゃいけないからね。でも噂が上がるだけ嬉しいですよね、日本人が。菅原の話はあれまだ飛ばしだろうなって話ですね。そう、1月で全然状況変わるし、アーノルドと菅原のタイプが違いすぎて、菅原の方が自分で動いてアグレッシブに、ちょっとウイングに近いサイドバックじゃないですか、持ち味としては。アーノルドみたいに中盤入ってって、まあコンダクターやろうとしてるっていう。まあどっちかというとキックのね、質が持ち味だけど、ちょっとやるサッカーも変わってくるから、でウィングやらすにはちょっとやっぱ質的に厳しいじゃん、どうしてもね。サラーとかルイス・ディアスとかジョタに比べさせたら、コミットメント高くて遠藤とかそういうのもあるから、南野とかそういう日本人とクロップの相性の良さ、まあドルトムント時代はスター、カーカーとかマルオカとか、だから現状あれもう12月の末とか1月になるまで信じなくていいやつだろうなみたいな感じです。クロップ監督の良さは何だと思いますか？人のいいところを出せる能力じゃないですか。うん。それぞれの強みを。だから、アーノルドを使ってるっていうことが、クロップの良さだと思いますね。アーノルドってすごいもう、何が良くて何が悪いか分かりやすい選手やん。でも、あの選手の良さを出して、悪さは他でカバーするみたいなことを、いろんな人間関係とかスタッフでやってると思います。この人には戦術、この人にはメンタル、この人はフィジカルみたいなことを、そういう適材適所でやって、そう。みんなで人の長所を生かしながら弱点を中和するっていうのをみんなでできてるっていう。そこのバランスの取り方がめちゃくちゃうまい。だその中に自分もいて、俺の苦手なところここだからここは人にやってもらうみたいなのを間違えない人かなと。眺めぶなうレトロ戻る。